ふん。テキラダテジョンです。今回はね、8月シーズンのチャレンジやっていきたいと思うんですが、見てください。これ左上、ユタ14ということでね。なんとね、2回目になるんですが、またしてもね、チャレンジをね、作らせていただくことになりましたということで、今回はね、作者自身、ね、僕がね、攻略法を紹介しようかなと思います。テストした時にね、もう何回でも同じやり方で取れるような形にはしたので、一度ね、取り方をマスターし、コツを分かれば、誰でも何度でも前回取れるような感じになるとは思うんですが、まあ比較的難しいチャレンジを作ってくれと言われたので、まあそんなに簡単なやつはね、あれかなと思ったので、少し難しめにしております。で、これとってもいい情報なんですけど、今回の配置、トラップ1個も置いてないので、その辺でね、ちょっとね、難易度もね、下げさせていただきました。早速やっていきましょう。はい、ではね、早速やっていきたいと思います。まずはね、ウォーデンが空飛んでるんですけど、これで OK で、バーバリアンを縦に、まあ6体ぐらいがちょうどいいかな。6体使って縦にします。で、12時をウォールブレーカー、ジャイアント、オーバーグローです。レイジタワーの解除兼、12時の施設をウォーデンがターゲット取らないような感じで止めてあげる。で、クロスボウを壊しそうな瞬間にボムタワーカット、インビジブルで消してタウンホールに誘導してあげる。で、こうすると防衛施設が消えたのでゴブリンを展開できるような状況になります。ここはタウンホール壊れるようなタイミングまで待ってあげる。このボーデンね、見捨てないので、視野を広く持つことも、このね、チャレンジの結構大事になってくることになります。ジャイアントとキングとウッドランチャーを12時区画、こんな感じで出してあげて、やや左側からウッドランチャー出してください。これ、キングの穴開けもね、この後、効いてきます。はい。ウォールブレーカーじゃないやわ。ランチャーの中にはね、援軍が入ってないので、もうランチャーは施設の破壊兼壁開けとして使っていくので、もう本当に左側で OK です。こんな感じで、まあ、キング自身も壁を殴るんですけど。で、このタイミングで、クイーンも出してるんですけど、ロイヤルチャンピオン見てください、ここ。右ですね。ウォーデンとロイちゃんが当たるところをバーバリアンでターゲットを取ってあげることでノーダメで、ロイちゃん処理した瞬間にドルイドをつけることでウォーデンの HP をもう一回回復させてあげます。これを左サイド右サイド両方ね、視野を広く持ちながら展開していくような流れです。で、対地クロスのターゲットをキングとかクイーンが取った瞬間にウォーデンに、10体のバーバリアン当ててあげれば落ちます。はい、こんな感じでおでん図を追ってあげると。で、ドルイドの方はね、対地クロスとかに投げられて、こんな感じで溶けていくんですけど、ウォーデンはこのままね、ドルイドで HP 回復させてしまえば、勝手に4時のところまでね、5時ぐらいまでね、ウォーデンが伸びます。で、同じような容量で、12時とね、同じような容量で、ウォールブレーカーからのジャイアントで、レイジタワーを事前解除。これもね、結構視野広くやってあげる必要があるかなっていうところ。慣れればね、そんなに、あれじゃないんだよね。クイヒーパートとウォーデンパートってゆっくりできるところだから、そんなになんか忙しいところはないんだけど、ゆっくりゆっくり進めてあげて。第1クロスもね、こんな感じで、ウォーデンがね、伸びてくれる。さっきも言ったんですけど、トラップがないっていうようなね、設計にしてるところなので、比較的見えてるものの情報だけで戦って OK になります。今更なんだけど、スキンがね、今回はアニメスキンということで結構ね、いろんなヒーロー面白い形してますね。で、残ったババアチャ適当に垂れ流して終了です。この辺はババアチャじゃないよ。ババゴブリンですね。ちょっとフリーズの位置とかは自由にね、組み替えることもできるような感じになってるので、クイーンの HP が渋いか、どこにフリーズ打つかをね、状況を見て判断してあげればいいかなっていう形でもう一回見ていきましょう。僕の感覚だとね、6体ぐらい初手で使えば、ちょっと大げさなんだけど、もうちょい少なくてもいけるんだけど、ウォーデンがノーダメでいきます。ウォーデンがノーダメでいけることが結構大事で、なぜならタウンホールをね、後でウォーデンが戦うことになるからですね。これね、安全を期すなら絶対にね、フルヘルスでタウンホールに向かせた方がよくて、何回かね、ちょっと落ちなかったパターンもあったので、最初のターゲット取りしなかったら、ウォーデンが先にね、落とされちゃうパターンもあったので、結構シビアなんですよね。こんな感じで。結構 HP 持ってかれてますよね。で、ゴブリンカット。この辺も、サイドカットは時短の意味合いもあるっていうような感じですかね。
まああんまりゴブリン出しすぎちゃうとイーグルの発動も早くなっちゃうので、まあ大工とかをね、ランチャーは潰しつつ、まあインフェルノたちにダメージ与えてくれれば OK みたいなランチャーです。まあ今回ちょっとね、対地クロスのターゲットがウッドランチャーに入ってしまったパターンをね、見ていきましょう。はい。こんな感じでキングのために穴開きができないので、まあ、できればね、キングかクイーンの方でね、対地クロスのターゲットとかも取ってあげると理想的かなっていう感じなんだけど、はい、ここも見逃さないようにしっかりね、3時上のところ、ロイヤルチャンピオンをウォーデンで拾ってあげる。で、ドルイドつけてあげることで、ウォーデンがフル回復するので、まあ、このまま4時5時のところまで進んでいくと。まあ、ロイちゃんはね、12時区画に使うことになるんですけど、まあ、レイジージェムがついてるウォーデンなので、まあ、その恩恵を生かしてあげようということでね、ロイヤルチャンピオンは、まあ、ウォーデンサイドから投げてるんですけど、まあ、別にね、クイーンサイドから投げてもいいし、まあ、状況を見ていろいろ考えてあげればいいのかなと思います。また1クロスキングだけ取ってますね。バーバリアンを、またおでん像を当ててあげて。ターゲットちょっと微妙ね、早かった。対地クロスがターゲってからもうちょい早く出してあげればよかったね。結構シビアなんだけど、今回9体で突破することができました。まあ、ターゲット入ってあれなんで、まあ、10体も投げれば十分突破できるんじゃないかなっていうところですね。で、ここもレイジターの事前解除。まあ、レイジターってやっぱ強い上に、まあ、今回ちょっとね、凶暴な防衛説たちをね、レイジターの周りに置いてあるので、事前解除っていうのはね、結構大事なテクニック。まあ、今回のチャレンジだけじゃなくて、普段のね、対戦でもね、チャレンジだけじゃなくて、なんか、呪文ターンの解除って結構できるならね、絶対やった方がいいので、レイジターだけじゃなくて、ポイズンターとかね、インビジブルターとかね。まあ、今回はチャレンジですが、まあ、実戦でね、当たった時にもそういう風にやってほしいなという流れで、こういうチャレンジ、解除部のね、解除パートを用いてます。はい。うん。まあ、残りの呪文とかね、ババアチャー、また言っちゃったババアゴブリンのパートはね、そんなにシビアになんかやんなきゃいけないっていうような感じではないので、まあ出さなくても前回は取れるんですが、まあとりあえず詰め込んでおきましたので、まあ自由に使ってください。はい、というわけでね、今回はね、チャレンジ作りましたので、皆さんに挑戦していただくと、そして攻略法を今回は紹介させていただきました。まあ難易度はね、前回僕が作ったものよりは圧倒的に下がってるかなとは思うんですが、まあある程度難しいものを作ってほしいという風にね、リクエストもいただいたので、普段タウンホール16慣れてない方だったりね、ファイアボールやったことないよって方はね、ちょっと最初の方は苦戦するかもしれないんですが、まあ、今回のね、チャレンジを通してね、結構視野を広く持つことの大事さっていうのは結構分かってくるところだったり、レイジターの事前解除とか、有無で結構変わるので、レイジターは解除しないパターンやってみてください。すぐ解けますよ、キングとか。まあ、一個一個のね、細かな技術とか、なんかテクニックとか、なんか丁寧にやるみたいなところをね、大事にしてもらいつつ、まあ、ある程度大雑把にやっても取れるようなチャレンジっていう風に、今回は作りました。まあ一応ね、僕の模範解答としてはね、こういうやり方を紹介したんですが、別のやり方とかもね、あったら教えてください。まあ、今回ね、特にね、僕が作ったものなので、これ参考にはなるかなとさすがには思うんですが、参考になったと思った方は、ぜひね、クランメイトやチャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。というわけで今回はこんな感じで終わりましょう。チャンネル登録、高評価お願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。